鳥の絵勇気。そしたら 2.5 次元俳優界屈指のおしゃべりストである2人がお届けするなるやん台本なしのトーク番組。来るな来るな、あかんぞ。今回はどんなトークが飛び出すのかな。ワクワク。私は丸々のもと TV シーズン2。俺とさ、トリと一緒に仕事するの初めて。二人同時は初めて。同時ないね。いや、この三人はちょっと新鮮やね。そうやね。一人ずつだな。確かにあんまないからな。結構まあ長いじゃない。そっちも。うん、そうですね。トリ君ともうだって23かな。確か量が。俺が23の時に初めて共演し、それあの東京のあの初めての時ですよね。はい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 、ね、亮はマジで好きな人にはもう俺あんたのこと好きなんですよ。じゃん。なんか俺が好き、ね、男っぽいというか、そこがなんかね九州味があるのよ。そうね、鹿児島ですよ ね、 ですよね。確かにね。あそうね、とことん亮はなんかね、ちょっと恥ずかしくなると、うん、耳と顔がブワーッと赤くなっちゃうね。あれかね、可愛いって可愛いってそんなん言わなくていいんすよ稽古場とかでね。でも最近だからさ、いろいろこう経験経てさ、うん、その赤いのが見れてないのよ。あ俺リオの赤いのが見て嫌だよ。俺もそうだけど恥ずかしかったよ、その頃の自分すごく赤いのいじられたらもっとなっちゃうからって。そういう人って言われたらな、なるでしょ。なんかつついたらなんかすぐ赤くなったりするからめちゃくちゃ楽しくてね。そうか、若い時は知ってるからね。そうそうそう、稽古場とかでね、なってましたね。でだからもうなんか寂しい。なんかどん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 こうなんかさ、なんよ、アーティストもさやりだしてさ、そうやで、そうやで、なんかいろいろしだして、なんか鹿児島かなんかの PR なんかやりつつ、そうやで、お酒ともコラボしてね。でよく見てるな、まあ、知ってるよ。でなんかわからんけどゲーム配信かなんかやってさ、もうやるね、そうそうそう、月に1回ぐらいかな。でカードゲームでなんか優勝したかなんか知らんけどさ、そうやな、お話ししたな、ね、したんすよ。すごい、どこに行くの。今度大阪に大会行ってきます。おい、何してんのだから君はね、分かってない、このブームの。上ちゃんもやってるからね、俺は超楽しいっすよ。俺はガンカードゲーム派。俺ちなみに昨日北村亮にもワンピースカードあげたよ。あげた、あげた。俺も今の現場のアンサンブル5人にあげた。素晴らしい。 お前らマジでよくない。本当にそうやって金で買った自分の仲間を増やしたいがための金という名の餌をばらまいて仲間を増やしてる。俺は金を払っても仲間が増えない。そりゃそうだ。なんだこれは。おごりまくって、おごりまくって、おごりまくって、遊び、おもちゃを与えて、俺は飲み物、生活に必要なものを与えてる。飲み物、時間、楽しい時間。お前らおもちゃでなんか、俺らだって一人当たり1000円ぐらいやもんな。そうですよ、そうそうそう、桁がちげえな、1個ゼロが一人1000円で、おいおいおい、そうだね、一人1000円ですごいみんな楽しんでくれ。なんだあのカードゲームブーム。お前モルックは今どうなってんだ。確かにモルックはどうなったんだ。いやどうなったの、あんなにやってたのに。こっちかよ、こっちかよ。あんなに嘘。どうもな、俺はモルックやったやつとカードやったやつは許さねえからな。だから亮は結構俺との、手を離せまずその手を離せ。今モルックのターンだ。離せ、カードを許す、ね、結構でもなんか合うよね、その遊びというかさ、なんか楽しいことを好きとか、ちょっとアクティブ好きとか。モルックの話をしてるんだよモルックから離れないな。でもね、じゃね、モルックは今寄ってんのよ、かわいそうにタンスの隅っこの方で、あー、ほこりかぶっちゃった。そんなことないです。俺だって常に車の後ろに積んであるんで。でもほこりかぶってねえの、もう最近トランクから出てねえのやつ言ってたやろモルックさん。そんなことないっすよ。今カードにも、うん、もうなんか今すごいね。なる、それはなっちゃう、なっちゃう、なんかね、うん、でも楽しめますよ。楽しめるよ、絶対、うん、でもあいつなんか後先考えへんから、はい、多分苦手やわカードとか。なるほどね、アホやし。あ、すごいカッチーンだからカードの人間は嫌やね。カッチーン、カッチーンが嫌やわ。カードでもワンピースカードしながら飲むお酒うまいっすよ。あら、みんな何だったら集まってくるよお酒の場に。俺多分ずっと自分のカード食いながら飲むなんでよ、なんでよ、できなくよ、試合できなくなっちゃうじゃん。うわ、いいキラカードだーっつってみたいな。もうしみるねアホやな
どうぞ。どうもこんにちは、ピカソの亮でございます。本日もどうも、はいはいはい、よろしくお願いします。先週に引き続き、北園リョークに来ていただきました。よろしくお願いいたします。鹿児島出身、ね、あすごい触れてきた、ぶっ刺してきた、184cm、はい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 、すごいステータス、ステータスで照れると顔が真っ赤、それも先週やった、先週やったやつや。足が長い、あ先週やったな、それも靴も大きい、スタイリスト、スタイリストないか俺のことないかないか、素晴らしい、そんなないか、今のが欲しかったっす。喉癖強や、はいはい、言われたね、言ってましたね、その紹介の時に本当にどんどん、はい、どんどん年を増すごとに、いやただね磨きがかかってる、かかるかかる、亮はね本当に歌がうめ、いやうめちゃんねめっちゃ俺の声好きなんですよ、うん、なんかそうやね、めっちゃ好きでいてくれてる、しかも、はい、ここにたどり着くまでの過程も確かに知ってんのよ、知ってるからか、なるほどね、別に歌うまくなかったですからね。カラオケとか行ってた時に、はいはい、それこそリュウジとかとよう行ってて、うんうんうん、なんかリュウジシステムボイトリやってたよな。え、なんか言ってましたっけ、なんだっけ、ワンオクとかをとりあえず、あの2個シャープ上げとかしてたのかな、はいはい、なんかワンフレーズごとに1個ずつキーを上げていくみたいなのをどんどんやってって、そしたら、うん、ロクセ強が誕生したんだな、確かにあれは磨きがかかった、俺あれは絶対にリュウジのおかげだと思ってる。え、あれは難しいんですよ、めちゃめちゃ、うん、まずキーが変わることによってまず音を取るのも難しいし、そもそもね出へんし、うん、で高い音を出していくっていうのも難しいしね、だから過程知ってるから、うん、あここまで来て、しかもアーティスト活動も始めて、ね、やっちゃってます、すげえ。俺も出会った頃からやっぱもうハイトーン坊やだから、で、できてるハイトーン坊やだその頃には。贅沢王は誰だ、ナンバーワン贅沢王選手権俺もうずっと使ってたヒゲ剃りがあんのよ、うん、もう6年ぐらい、すっごい使ってます、6年ぐらい使ってる、もうすんごいだから持つのよ、うん、すっごいいいんだけど、うん、もうヒゲ剃りを6年使ったら、うん、変えてええでしょっていう話を、時代も変わりますからね、そうそうそう、まだ2枚刃じゃないですか、もう6年前なんか言ったら、いや4 4ある、電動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 しかも5、6年使ってて、その刃を変えてないのよ、えぐっ、え怪我するよ、いやずっと同じのでやってて、それ大体半年か1年に変えるもんよって言われて、知らなくてずっと剃ってて、あそれはあかんわと思って、うん、この間6枚刃、おいいですね、でもそれはもう必需品ですからだってすんごいな、もうしかも、うんうん、なんか濃いところでなんかパワーが変わんねん、 AI が入ってね、もうこんなもんに、こんなヒゲ剃りのこんなもんに、あ最近あるよねそういうのね、だからこれまた 5,6 年使えるわと思って歯は変えてくださいね、そうですよ、はい、8枚刃とかなってんのかな、なってます、もう 5,6 年経ったらもう、なるで、もう怖いな、血圧も治るかもしれないな、全部で5,6年使えそうだじゃがいも方程式でさ、ちょっとへっこんでるところずっと向いてたらサーチになるみたいな、ピーラーじゃん、ピーラーピーラーです、ピーラーやった方がいいな、ピーラーがいいですきっと、ちょっとねそのいいヒゲ剃りを買いましたよ、それはすごいな、いいですね、さあというわけで、シャープ3割ですかね、はあ、出した、いやもう2個2位のやつ、えそれ2のやつや、何が連続でまたいでますね、中央軸超えてるのよ、ね、すぐ突っ込んでくるのが2のやつ、これですよ、ちゃんとみんな持ってますから、今回はちゃんと話せたかな、確かに話したよ、うん、ね、2に比べたら、なんかちゃんと、ね、ちゃんと話した気がする、話もね、うん、含めてね、ね、うん、はい、うん、いい暮らしされてますねやっぱね、なんだよ、おやばい、なんだお前、やばいやばい、ちっちゃいのがでっかいのに噛みついて、やばいやばい、やばいやばい、やでもなんかまたちょっとゆっくりね飲みに行きてえわ、あそれはしたいっすね、いや勝手に言ってるやんお前ら、いやいや、そういう話もしましたけど、なんかねそういう風なやっかまれるような話を、ね、三角負荷のやつ送ってください、俺たちに、あ送ってください、どうせ押さねえんだろお前ん家まで行ってな、行く行かない、あ今日大丈夫大丈夫ありがとうっつってなるかお前、わざわざアンケート取ってんのにっていうね、いろいろありましたが、なんかね、うん、あの結構皆さんにとっても割と身近なことの話とかもしてんのかなと、うん、そうね、いうふうに思いますんで、はい、楽しみにしていてください、上田鳥越口は丸々の元 TV シーズン2は7月25日火曜深夜0時から BS11 で放送、お楽しみに。